ああ。はい、こんにちは、こんばんは。ゲーム動画でいこうです。ファイヤープロレスリングワールドを今回始めていきたいと思います。今回は前回に続きましてデスマッチの、タッグポイントバトルですね、こちらの後編をお送りしたいと思います。後編はですね、金網電流爆破デスマッチです。いわゆる鬼対 FMW の系統の、デスマッチですね。前編までの、前編の弾劾爆破トルネードデスマッチの結果を見ると、トップは佐々木隆源太郎組となっております。大仁田サンバ朝子組が意外と最下位低迷してますね。まあ、このゲーム勝つことと、試合の評価が良いことと両立しないといけません。試合 の、 ルールは説明欄に書かれてます。20分1本勝負の ノーマルルールですが、これギブアップのみに、ノーフォールルールになります。後半はえ、要するに、KO は多分これなかったと思うんで、ギブアップと、クリティカルのみってことになりますね。レフリーストップのみということになります。勝ったり引き分けるとポイントがそれぞれ加算されるという次第です。さあやっていきましょう。いつも通り、オフラインプレイワンナイトマッチ、このバラ戦爆破デスマッチというのがデスマッチルールになります。で、いつも通り1、ここがなんと1P になる罠がありますんで、それをしっかり見ておかなければいけません。今回は戦う相手を変えていきたいと思います。佐々木隆源太郎が最初ですね。リングはどうしよう。大阪プロレス、1巡目はレフェリーは松井ですね。20分になります。フォールじゃない、ギブアップのみ。クリティカルはご覧の通り、そしてトルネードバトルだし反則はありで、
凶器も設置されます。最大が8なので最大の8でいきます。爆破時間って何だったっけ。5分ですね。はい、5分です。というわけで、始めていきたいと思います。試合開始。さあ、リングは大阪プロレスのリングになります。レフェリーは松井幸則だったかな。さあ、まず源太、やっぱりトルネードバトルなので入り乱れてしまいます。パンチ源太郎、鬼太を倒します。さあ、早くもサンバ朝子が避難したぞ。ダブル、その弱ったサンバーそこダブルをブレンバスター。連携がすごいですね、佐々木源太郎組。大仁田磯持ち出しますが、というか置いてる武器です。置いてる凶器ですね。さあ、これ今源太郎が抑え込み行きましたが、ノーホールマッチなので抑え込み効きません。おっと、大仁田が今度は被爆。さあ、ダブルアームスープレックス源太郎。続きを打ち込みます。サンバ朝子頭突き、おお、トラスキック、スライディングキックですね。おっと、うまい。さあ、15秒で大きく全体が爆破するぞ。きたー、大爆破。さあ、大仁田君腕からすごい出血だ。フェイスクラッシャーを大仁田。さあ、これ20分の一本勝負です。おーっと、トラスキック。さあ、大仁田サンダーファイヤーパワーボーンありますが、関節技もありますからね。もう殴っている。大仁田また被爆。ラリアット三本。さあ、クタクタです。おお、投げっぱなしジャーマン。
入り乱れます。フェイスクラッシャー、ブルドーキングヘッドロックですね。すいません。おーっと、トンカチ土でな、その土を佐々木が持って、あーっと佐々木逆にやられてしまった。大仁田も被爆。さあレフェリー様子を伝えながら様子を伺っています。かなりのみんなかなりの出血。リング上にも血が、リングマットよし血が滴り落ちてます。さあ10分経過。サンダーファイアパワーボールでしたが、これはホールはなしです。さーっと続きだ。大仁田、これねノックアウトがないんでね、プロレス通常のプロレスルールは。かといってテンカウントありのルールだと、テンカウントありのルールはある。おっとぶつかり合っただとタッグマッチができないんですよね。そこが難しいところ。あー3本被爆。置いた源太郎がローリングエルボー。おーっとトンカチ当たった。さあどうだ、続きだ、渾身の頭突き。大仁田締め技を持ってますからね。15と言ってる間に15分経過。起き手破り、おー水車落としですね今のは。なかなか関節やらない、逆さ吸い込みだが、これはしい。さあ脇固め決まった。サンボ勝利。大仁田組前半では勝ち星を得れませんでしたが、この前後編続いて初の勝利を。佐々木源太郎組から奪いました。しかもこれ試合評価が 100% ですよ。負けた佐々木源太郎組も100点ですからね、かなり大きな
勝利じゃないでしょうか。さあ、一応仮の得点こうなってます。サーキーゲント組まだリードですね、367ポイント。大仁田サンバ浅子組355ポイントです。さあ次が、ミスターポーゴとミスターポーゴ松永光弘、そして、伊藤隆二葛西純となります。さあ試合開始。比較的静か立ち上がりです。ブレーンバスターを打ちます。おっと松永が被弾、金敵です。お鎌でポーゴ鎌で打ちますね。伊藤が青、葛西が赤ですね。さあ打ち合いだ。おっと有刺鉄線バット、おっと松永被爆です。松永を有刺鉄線バットへ応戦。さあ残り20秒切りました。10秒切った。爆破。さあ4人が倒れますが、その直後に松永被爆。さあキャメルクラッチバットですね。お、なんだろう。おっと葛西を被爆させます。フェイスクラッシャー 松永保護組有利に働いてます。金敵やりたい放題ですね。さあデスマッチ BJ チームを翻弄します。おおフェイスバスターですかね。お、サミーク。
ストラングロードみたいな感じになりましたね。変形顔面締め。おお、右ストレート、あの右。おっと、今度は板まで、木の板までもつれ込みます。ダブルをバックドロップ。さあ、この、ね、試合はノーホールです。なので3カウントで決着ありません。ギブアップか KO、 TKO ですね、カウントがないんで、での決着のみとなっております。お、松永また被爆。さあ、これは決まりました。葛西が変形の顔面締めでしょうか、クロス、あ、キャメルクラッチですね。クロスアームキャメルクラッチ、こちらで、勝利を奪いました。さあ、一応仮の結果です。お、結構激戦となってますね。佐々木源太郎組が首位をまだ守っておりますが、6点差で伊藤葛西が追い上げてきました。さらにその6点差では大仁田サンバ佐古組ですね。ミスターポーゴ松永が最下位なんですが、首位の佐々木源太郎組とは21点差しかありません。まだミスターポーゴ松永光弘組にもチャンスがあるということですね。さあ、次の試合行ってみましょう。こっちじゃなくこちら。さあ、二回り目ですね。大仁田麻子組が、ポーゴ松永組と、当たります。行ってみましょう。Yeah.
さあ攻め負けてしまいましたポーゴ松永組ですが、こちら鬼田麻子組に対して勝つことができるか。最下位ですからね、ポーゴ松永組は勝ちの点数も結構大きいということになります。ですので勝ちに行くでしょう。一方鬼田サンボ麻子組はいい試合をして勝って追い上げたい。サンボ被弾、なおですね、前半の弾劾爆破デスマッチに関してはですね、この2人は引き分けとなっております。20分引き分け、試合評価 83% でしたね。なお前半は 90% 以上の試合評価なかったので、おーっと鬼田被爆、2試合が 100%、 91% だったんで、さあ爆破近づいてます。おーゴーン、被爆、レイウェイに今頭を抱えます。さあ4人モンドに打って、だが15秒で立ち上がりました。頭石頭、サンボ石頭、さあ蛍光灯を持ってどうするんだ。そう弾劾有刺鉄線ボードデスマッチでしたですからね、弾劾爆破。さあ噛みつきだ、これは反則ではないルール上。今度はポーゴが被爆、おーフォークで突き刺す、おーっと鬼田を松永攻め立てる、しかし松永攻めにいけない、試合が終わったんだ。おーっと倒れてますねポーゴが、何が起こったんでしょうか。あー同時目スリーパーですね。同時目スリーパーがで、ポーゴが落ちましたね。ということなので試合評価は 87% ですね。2連勝ですね、大仁田サンボ麻子組は。一方追い込みたかったポーゴ松永組ですが、これは痛い2連敗。最下位だっただけに、厳しい流れとなっております。
結果です。結果といいますか途中経過はご覧の通りになってます。鬼田三保朝子組が防護松永組に比べて差を広げましたね。これで、奇跡の逆転優勝に向けて佐々木源太郎組伊藤笠井組を追うということになります。前半では最下位だったですかね。首位の佐々木源太郎組とは27ポイントの差がついてましたが、果たしてこれでどこまで差が詰まるのか。さあ続いては伊藤笠井対佐々木隆源太郎若い世代の戦いとなります。比較的ですが、さあ試合開始。金的おーっとフライングニールキックやるんですね。フライングニールキックってか円錐ですね。さあ伊藤笠井タックワークを見せつけるか、青と赤のチーム。さあ逆エビ、おーロープに振られません。伊藤あーただが笠井が振られてしまいました。初の被爆。さあブレーンバスターの上げ合い、これは佐々木の勝利です。足4の字うるしょスリーパーですね。あっちこっちで動くんで目を離す気がありません。キャメルクラッチ源太郎、おおナイスっていうかサポートでしたね。さあサソリなんでしょうかね。なんか盛り上がります。さああと1分で爆破です。全体が巨大な爆発が起こります。手破り。さあ金的激しいですね。スパートしています。さあ爆破大きい。レフェリーは大丈夫か、どこにいるんだ。レフェリーまだ失神してるのか。おっとツイスターボブ盛り上がりますね。サカスは抑え込みじゃない。レンフェリーも出血してます。おお入り組むだけに両方から短時間で攻撃を受けてるんで準備する間もなく連発で攻撃食らっちゃうんですよね。
触れました。おっと投げ返す、源太郎が被弾だ。さあ決まった、新崎人生のマンダラひねりみたいな感じですね。伊藤葛西組の勝利ですね。これは葛西のクロスアーム キャメルクラッチが決まりまして、佐々木源太郎組を破りました。試合評価 89% です。首位だった佐々木源太郎組に2連敗ですね。すごいですね。さ、伊藤葛西組が首位に躍り出ました。ちなみに大仁田サンボ朝子組は457点、ミスターポーゴ松永光弘組は、大きく433点と差を広げられましたね。で佐々木源太郎組は456点なので、伊藤葛西が首位ですが、大仁田三宝麻子組と佐々木隆源太郎組にもまだ逆転のチャンスが残っているということになりますね。さあ3試合目です。3試合目ですが、その佐々木源太郎組がポーゴ松永光弘組と当たります。リングを変えます。どこがいいかな。いい日韓だったんですが、島田裕二、本当はインター島田裕二じゃないんですけど、バトラツなんですけど、さあ U インターのリングで電流爆破です。
さん、秀和、おーっと、被弾。火災ですね、火災じゃ、火災じゃない、佐々木隆が被弾です。今度は松永批判、被弾。松永かなりの出血ですね、まあ、赤いバンデージを巻いているというのもあるんですけど、出血量が多いです。おっと、さあ松永を狙ってますね。さあ間もなく被弾です。おー、さあレフェリーの、レフェリーまだ肩で息をしております。さあこれはサソリですね。あ、カットに行きますが空振り、ようやく3発目で、お、追い、追うかのように木で、あーっと火が、あ、バックドアプイ DDT。 さあチャンスとばかり攻め立てます。おっと、また火が、お、負けていません、源太郎。おっと、今度は木槌が源太郎を狙われます。あ、今度は佐々木隆が被弾。やりたい放題ですね、攻めるしかないですからね、ポーゴ松永組は。最も勝ったとしても佐々木源太郎組を超えられません。なので優勝のチャンスはもうないんですが、デスマッチの意地として佐々木源太郎組一泡が吹かせてやろうと奮闘しております。さあ今度は反撃だ、佐々木源太郎組。おっと、パイルドライバー松永決めました。佐々木隆意地を見せましたが、源太郎が被爆。お、松永また被爆。お、火を外したぞ源太郎。こちらでは左では意地の争い、源太郎また被爆、トラスキックだが、まもなく10分。おお、金敵だ、ポーゴ金敵。椅子を落として後ろ崩れ落ちます。スタナーでしょうか。さあダブルの攻撃入り、次々と戦況が入れ替わります。おっと、ハイアングルパワーボム、まただ。おっと、パイル脳天食い打ち、木づち。やはりこういうですところは、ポーゴ松永組が上回っているか。あーっと、被爆、佐々木源太郎組 DDT。さあ優勝、佐々木源太郎組を優勝しようと
押してますね。東郷松永組。グレーンバスター。さあ、サソリだ。誘い決まった。決まりました。佐々木源太郎組。もう後編で初の勝利を奪いました。99% ですよ。スコーピオンデスロックサソリ固めで、ポーゴ松永組を下しました。いや苦しいポーゴ松永組の意地のデスマッチ戦いで厳しい状況かと思ったんですが、それを切り抜けまして勝利を奪いました。後半は3連敗ですね。ポーゴ松永組は今の状況ですね。佐々木源太郎組570ポイントなので、大仁田麻子組と、伊藤隆二葛西組は少なくても試合評価 90% 以上 91% 以上を上げた上で、勝たなければなりません。伊藤葛西組が91% の試合評価を上げた上で勝利、大仁田麻子組がこれが114点いるんで 99% 以上の試合評価を上げた上で勝利という条件になってきます。電流爆破金網電流爆破やっぱり バラ線電流爆破は結構点数が高く出ますんで、高い点数を取らないと勝ったとしても厳しいってことになりますね。最も、大仁田さんぼ組も、伊藤葛西組も2連勝ですから後半は。調子の良さを伺います。特に伊藤葛西組に関しては前半も2連勝してるわけですからね。さあいよいよ運命の一戦となりました。現在の得点を振り返ってみると、佐々木源太郎組は570ポイントで、大仁田三宝麻子が457ポイント伊藤葛西組が465ポイントということで、
佐々木源太郎組の自力での優勝はな、ないです。すべてはこの鬼田サンバサコと、伊藤隆二葛西潤の結果に、寄ってきます。特にやっぱり得点評価、90% 未満であればこのまま佐々木源太郎組の優勝となります。99% 以上であればこの試合勝った方が優勝。伊藤葛西組は 91% を取って勝つ勝利すればいいってことになります。条件は鬼田サーバー佐古組の方が厳しいですね。ただ 91% の試合評価を得るのもなかなか難しい。さあドラゴンスープレックス、さあこれはまだ5分経たないうちですからね。おお、鬼田締め上げられます。さあ間もなく大きな爆破が迫ってまいりました。あ、おっとレフェリー島田、でもすぐ起き上がりましたね。おー、蛍光灯が破片が、フェイスクラッシャー。さあこれは葛西を攻め立てますね。伊藤隆二軽やかな動きでした。さあこれは試合決まった。葛西がサンバ朝子を下しまして伊藤葛西組の勝利です。さあ7分ですが試合評価はどうか。 81% です。80% 余りとなりました。これでですね、伊藤葛西組は後半は3連勝となりますね。前半も合わせても 5勝1敗と、勝ち星、勝敗ではトップということになります。しかし葛西潤のクロスアルムキャメルクラッチは猛威を振るいますね。さあ、こちら最終的な今
計算確認になっております。ちょっと待ってください。うん、で、うん、そうですね。結果が出ました。はい、出します。ご覧の通りとなりまして、沢木隆源太郎組が、570ポイントを上げまして、優勝となります。2位が、伊藤葛西純組、以下大仁田サンバ佐古組とミスターポー5松永光弘組と続いております。沢木源太郎組、前半では、12ポイント差で首位を守っておりまして、後半もな、1勝2敗だったものの、試合内容で高評価を上げまして、伊藤葛西組を振り切りまして、3連勝だったですからね、伊藤葛西組は。優勝を決めたという次第です。おめでとうございます、沢木源太郎組。はい、というわけでこのように、タッグマッチを行っていきました。今後もいろんな形でのタッグマッチを行っていきたいと思います。またですね、過去の、試合とか今後の試合を行われる大会のを予想するようなコーナーも行います。引き続きファイアープロレスリングワールド、動画を作っていきたいと思います。ライブ配信もしていきたいと思いますので、もしよろしければまた見てください。この動画お気に入りましたら高評価チャンネル登録お願いいたします。ブログツイッターやっております。説明欄にアドレス記載してます。よろしければ見てください。ツイッターで今回のようなライブ配信のお知らせいたしますので、よろしければフォローもお願いいたします。
ということで、前半後半に分けましてデスマッチのタッグポイントバトルを行っていきました。いかがだったでしょうか。次回もお楽しみに。ご視聴いただきありがとうございました。ゲーム動画でいこうでした。